はい、ということでね、お金がないので石割ります。あ、僕赤品のこと石って呼んでるんで、はい、これで、もう最後の石がなくなりました。はい、のもめさんこんにちは、こんがりです。というわけでですね、本日もバトルブレイクアウトやっていこうと思います。何のゲームだか忘れちゃったんですけど、昔ね、スマホに入れてたアプリで、なんかその体力があってさ、ゲームを遊ぶにはその体力を消費して遊ばないといけないんですよ。体力がねない時に遊ぼうと思ったら、まあ、石を割ってね、体力を増やしたりして、まあ、なんかまた周回するみたいな、パズドラかな、なんかゴルドラダンジョンをね、周回するために、まあ、宝石をねなんか割りまくってた記憶があるんですけど、なんかそれとね赤アイテムって似てませんか？似てないですよね。ということで、今回使っていく武器はこちらのですね、俺たちの最終兵器 MDR エクストラブラーズインオリーブオイルブルー、ちょっと汚らしすぎてピー音入りました、すいません。ということで、今回ねこんな感じで、まあ、使っていこうと思うんですが、まあ、今回はね、野良には頼らずにもうソロでやれと、おめえ船降りろってね皆さんからよく言われるんですよ。ハイエナが嫌なんですか？じゃあおめえ船降りろってね、よくあのコメント欄で指摘いただくので、今回もうだったら船降りてやるよと、俺は降りる、もう野良というね船には乗らねえ。ちょっとこっからはね一人で、まあ、ボート漕ぎながらやっていこうと思うんですが、基本セタス垂直87の水平57、エルゴノミが45で精度がゴミで、腰ダメ射撃が74で有効射程が102ということでね、今回早速ですねこの MDR を使って敵をねプチ56していこうと思います。レッツゴー。はい、ということでですね、早速ね、射撃場の方にやってまいりました。まずはねノンリコイルブワー、こんな感じ。はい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 、まあ相変わらずですね横ブレが若干ひどいといえばひどいんですが、まあこれがですね愛おしさと感じる時もあるでしょう。まあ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 全然やれるわ。リコイルするとまあこんなもんです。全く横ブレなんてなかった。まあ、結局ね気のせいなんですよね。ないと思ってやり込めばないんですよ。で今回もね M995 を詰めてるので、もうこれマジのガチで最強 MDR にあのソロでねやっていくので、まあ、ストレスフリーでね、今回遊んでいこうと思います。野良とやってさストレスが溜まるようじゃねやっぱダメだと思いますんで、まあ、そういう人はねもうソロでやらないといけないのかもしんない、みんなの言う通り。いやでもさ野良イコールハイエナってわけじゃないじゃないですか。神野良もいるじゃないですか。だから難しいんですよねこのメンタルブレイクアウトは。まあとにかく今回はね、ソロでやってみて果たしてどう感じるのか。メンタルブレイクアウトって実はソロでやった方が神ゲー説検証していこうと思います。レッツゴー。はい、ということでですね秒速 3cm でマッティングしました。対戦よろしくお願いいたします。ってことで、回復アイテム入れてませんよっていうね警告文が入ってマジで命拾いしました。ありがとうございます、親切ですね。でも僕鍵ん時はね絶対言われないんですよ。なんででしょうかね。ちょっと鍵もですね、まあ、来シーズンからアップデートが入って、まあ、プリセットがね使えるようになるので、ちょっと早くね鍵だけ実装してほしいです。もう僕は忘れっぽくってしょうがないんですよ。で、まあ、今回はね野良をやっていくので、もうすべてですね自分一人でやっていかないといけません。もう立ち回りからナビまでもう全部一人ですからね。あ、どうしよっかな、これさちょっとだけ時間置いてもいいかしら。答えは聞いてない。いやどうしようマジで怖えな。 いざ一人でやるとなるとさ怖いんだよな。まあ、これがですね人間ってものなんですよね。普段文句ねブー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 垂らしてね、でその文句垂らしていたものがなくなったらね、またなくなったことに対してブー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 言うと、まあ、それに似てますね非常に。で、まあ、僕も最近ね、まあ、ショート動画でね弾出ないバグのね、動画を出したんですけど弾出ないバグとか言ってね、僕がねマガジンをですね、詰めてないだけっていうね昔から続けてる、まあ、弾出ないバグシリーズってのがあるんですが、まあ、それについてね、最近サムネ詐欺が多いぞと、お前ふざけんじゃねえよこの野郎っていうね、まあ、コメントが来たんで、まあ僕もね何も考えてないように見えてさ実はねめちゃめちゃ考えてるわけよ。まあサムネ詐欺と言われたらもうそれまでですが、まあ難しいよね今の時代って時代のせいにしていく。
まあ、僕もね、いつの間にかね、チャンネル登録者数1万5800人ですか。皆さん本当にね、チャンネル登録してくれてありがとうございます。まあそんなね、このチャンネルなんですけれども、まあ、サムネ詐欺が多かったり、運営のせいにしたり、そういう行動に対して嫌気がさしてしまった時は、もうチャンネル登録をね、外して、もうアンチになってください。お願いします。去る者は追いません。今ね、応援してくれる人を、僕はね、まあ、大事にしていきたいというか、なんというか。まあでもね、コメントくれてる時点でね、まあアンチと神は神一重というか、まあ本当にね、そんな感じするんですよ。もう本当に嫌いになったらさ、コメントなんてわざわざしないじゃん。だから僕、コメントくれてる時点でね、僕にね、好意があるんじゃないかなって思ってるんですよ。まあ勘違いかもしれないんですが、まあこの勘違いのせいでね、結構人生痛い目あってきたんですけれども、一回ね、話した女子に対して、この子もしかして俺のこと好きかと思ってね、なんか、勘違いをしてしまって痛い目あったり、まあなんかいろいろあるんですけれども、まあでも本当にね、コメントくれてるうちが、花というか、なんというか、まあもう嫌われたりさ、なんか見損なったりされたら、もうコメントをくれずにね、すぐ人は去っていくと思ってますので、まあこうなんか、ブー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 言われてるうちが、まあいいんじゃないかなとか思ったり思わなかったりってことで、まあだいぶ時間ね、経ったんで、ここからですね、まあムーブしていこうと思います。まあ僕動くことをね、ムーブするっていうんで、まあ結構やっぱ海外進出もね、実は狙ってて、海外のね、リスナーの方も、なぜだか知りませんが、増えてきてくださってるんですよ。僕のツイッターにもね、わざわざ翻訳をしてくれて、まあ、いろんなね、意見だったり、感想だったり、あとはま、情報っていうのをね、くれる方々がいるんですが、まあ、そういった方々にね、わかりやすい言葉遣いというか、まあ、日本語だけだとね、やっぱ伝わりづらいところもあるんで、まあ、そういったムーブとかね、まあ、英語も交えていくことで、まあ、グローバルなチャンネル狙っていこうかなって、まあ、そんな気もね、してたりしてなかったり、あいつなんだ？スイスカちゃんか今のは。いや、いるなぁ。まあ、モーテルにいるのは当たり前なんですよ。で、最近さ、農場遅いんだよね。ちょっと待って、遅い。エイムが合わせんのが遅すぎる。ちょ、マジでさ、農場が遅いんだよ、でも本当に。だから、マジでめんどくさい。ちょっとパソコン版やってるからさ、最近ね、なんか農場がね、好きになってきて、PC 版だとね、いっちゃん農場の風作が好きなんですけど、いや、それのね、影響で、ちょっと最近ね、スマホ版でも農場をね、多く遊んでるじゃないですか。結構まあ、マップの連動はね、上がってきてるというか、まあ理解度はですね、かなりね、深まった。もう僕のね、わからない強ポチとかはない状況になっていますから、あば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 、はははは。おい、マジか。ちょ、マジかそれ。やばいって。これまずい。やばい、最悪。最悪。バカ。あかん。やばい、あかん。あかん！もう、マジでさ、無理。芋ゲーじゃねえか。なんだそれ。どこにいたの？キルカメラ見ます。もうダメだ。やっぱソロは厳しいよ。うわうわ、MCX。いや、マジか。なんも足音聞こえなかったけどな。マジっすか？いや、ここはね、ダメです。そんなグレに頼らないで、自分のことを信じて、おっしでも。うん、めちゃんこ惜しい。あー、でももう一枚いたな。裏に M110 いましたね。なんだよ、これ。なんなんだよ。もう最近さ、勝てなくなっちゃったよ。AP 弾。うわー、おっしいやー、おっしマジか。しかもこれグレ食らってんな、結構。いい感じに。いやー、まあもう紙一重だ、これ。この2発がな、右、まあ敵視点左にずれていれば、勝ちですね。いやー、マジか。参りました。潔く認めます。負けです。僕の負け。これでいい。潔く負けを認めればいいですか？負け。もう負け。もう何があっても負け。負けは負け。